痛い、くしゃみしただけ。くしゃみしただけ。なんでくしゃみしちゃったんだ。あいつは声でもダメなのか。そう、声でも音でもダメ。くしゃみ助からない。くしゃみ助かんねえよ。初めてだよ、くしゃみで怒られたの。マジでくしゃみした瞬間に襲ってきてたからね。予兆とかもなくバシャーっと襲ってきていて、もこれはね、さすロボだなという一シーンでございました。そんな素晴らしいタイミングでくしゃみをしたくなる、それがロボコ先輩